つららとブー太郎と小エビとブシューナとチロルとカゲトラとシーニのヘミーちゃんでーす。ついていけない。アッセブチャンネル、みなりんのブーをね、この愉快な仲間たちで盛り上げていきたいと思いまーす。はい、で今日の企画なんですけれども、チェキがあります。私たち、現役で、アットホームカフェというメイドカフェでお給仕してるんですが、お写真撮影っていうねメニューがあるんですよ。でそのお写真撮影っていうのは、働いているメイドさんをご主人様お嬢様が選んでいただいて、そのメイドと一緒にツーショットを撮れるよっていうメニューなんですけれども、うんうん、たくさんねポーズとかも悩んじゃったりとか、どういうのが可愛く盛れるんだろうとかあると思うので、今日はチェキのポーズを紹介していきたいと思います。イエーイ。ということで、まず私たちアットセブンティーンや、アットホームカフェにご帰宅された時に、よくするおすすめのポーズを紹介していきたいと思いまーす。メイド役に影虎さん、ご主人様お嬢様役にチロルさんで、はい、一番最初にご帰宅した時に、まあ、スタンダードに紹介させていただくポーズがねあるんだけど、まずそれをね紹介していきたいです、ね、そう、じゃあ一つ目ハートポーズ。ハートポーズはですね、自分たちでハートを作る、もしくは一緒にこうやって作るかのポーズがあるんですけど、アットホームカフェではですね、もえもえスペースを設けておりまして、ハートをくっつけることはできないんですけど、こうやってはいですね、これのねハートがねくっついちゃうとですね、魔法が溶けてしまってメイドさんがね溶けちゃうので、ちょっともえもえスペースを設けております。こういう風になっちゃったり、こうなったり、下向いちゃったりすることがあるので、真正面に向けていただけるといいと思います、うん、で、メイドがシャッターを押すとき、私たちもえもえキュンの合図で押すので、それに合わせて目をコッって開いて、口角をクッて上げて、顎をって引いてください。いきます。もえもえキュン。こんな感じ、見えるかな、ハート。まあなんか、ハートもハートで、なんかこうエンジェルハートとかやってもらったりとか、あとこう人差し指と中指でハート作ったりとか、 あとこういうねハートとかいろいろあるんで、いろんなハートでチェキを撮ってみてください。2つ目、キュンキュンポーズ。キュンキュンポーズは手をこうやってキュンキュンって可愛く手のほっぺのところに持ってってキュンってやるポーズでございます。たまにねご主人様でねちょっとムキムキな人だとね、ちょっとウホみたいな感じになっちゃうけど、ウホみたいな、こうやるともうガッツみたいになっちゃうんで、もっとほっぺにこうキュンキュンってやっていただくと萌え萌えになります。よし、じゃあいきます。萌え萌えキュン。かわいい。こちらキュンキュンポーズ出来上がりました。こんな感じです。わかるかなね、キュンキュンだと萌え度 100%、 メイドっぽいし可愛いし小顔効果。続いて3つ目、にっこりポーズ。にっこりもこれ人差し指を出してもらって、ここでにっこみたいな、こうかな、手をこの辺をこうやってここ内側に向けないことがポイントだと思います。なんかありますか？はい、ないですね。行きます。前前キュン。かわいい。はいはい、にっこりポーズはですね、萌えっていうかイエイイエイみたいな、そうイエイみたいな感じ、ごゆく。ではアットホームカフェの、 スタンダードなポーズの他にも、なんか応用編なポーズがあるので、そういうのも紹介していきたいと思います。その日の天気とか、今日は何の日とか、それに合わせたチェキを撮ることも多いです。アットホームカフェでは可愛くお絵描きをさせていただいているので、そのお絵描きがあってこそのすごい可愛く完成するチェキとなっております。今日すごい雨降ってるから、はい、アイアイ傘とかしたい。あ、いいですね。じゃあこうやって持って、上の方をちょっと開けて撮ってください。いきます。もえもえキュン。こんな感じです。じゃーん、
可愛くお絵描きしちゃいました。メイドさん一生懸命こうお絵描きを考えて描いてるので、はい、だんだん画力も上がってきますね。アットホームカフェにはランクがありまして、ブロンズカードからスーパーブラックカードっていうのがあるんですけれども、ブロンズカードからシルバーカードのご主人様お嬢様には2色のペンを使って6文字以内のお絵描きをさせていただいてます。でゴールドカードっていうカードにランクアップしますと、どんなお絵描きでもできて、はい、たくさんいろんなお絵描きができるので、ぜひぜひゴールドカードを目指して、ランクアップしてみてください。そう、たくさんご帰宅をされているご主人様お嬢様だと、もう本当にチェキネタがないっていう場合が結構あるんですよね。なんかそういうご主人様お嬢様は、あいうえおとかローマ字とかで、その今日はあーじゃあ何するとか、アイスとかアイスチェキみたいな、どんどんなんかやっていきます、うん、じゃあもうたくさん撮っちゃって、もう正直思い浮かばないからもうあから順番に撮っていかない？あ、オッケーです。じゃあ何にしますか？じゃあ愛二人の愛。愛、じゃあ愛いきます。もえもえきゅん。愛愛愛愛。まあ50音あれば。そうですね、うん、50枚は撮れるから逆にそれを考えるのがまた大変かもしれないけど、まあ、それも一つの楽しみということで、まあ、メイドさんのいろんなお絵描きを見れる機会でもあると思うので、ね、カルタはおすすめです。で、これはアットホームカフェアットセブンティーンのちょっと現場ではできないんですけれども、お宅のつららとチロルが代表してこんなポーズしたらとっても可愛いんじゃないかっていうのを、皆様に伝授していきたいと思います。知りたい。一つ目、結構接触ありの現場のアイドルさんっていうのはアイドルさん側からグイグイと来られる方が多いですねそのアイドルさんに身を委ねるっていうのもとっても一つの手だと私は思うんですが、どう思いますか？それはそうだと思いますね評論家かアイドルファン、チロルさんが可愛い可愛い女性アイドルという体でちょっと再現していきたいと思います。わー、チロルちゃん、おはよう。え、おはよう。おはよう。え、ありがとう、来てくれたの。全然可愛くてすごい大好き。今日今日は席どうする？え、まだ決めてなくて、うん、どうしたらいいかな。じゃあ、何かじゃあ今日はつららちゃんに抱きつきたい気分だから後ろから抱きついちゃうかな。いいの？ちょっと恥ずかしい。大丈夫これ？はーい。はいポイントとしては、オタク側は目をつぶるっていうのが私的にはちょっとポイントかな。アイドルの顔が可愛く映っていればそれでいいので逆に映したくないもん自分の顔。そうだから自分の顔はなるべく主張せず目をつぶって撮ると漏れるし、まあ、いい感じに映るんじゃないかなって思うので、ぜひやってみてください。じゃあ2つ目。あー、チロルちゃん、ループ目バレちゃった。めっちゃ来るやん今日。いやもう今日はたくさんチロルちゃんのためにチキケン買ったから、うん、え、次は壁ドンをしてほしくて。あ、いいよいいよ。本当に嬉しい。自らこれも大事なことです。こうなんかアイドルに迷惑をかけないオタクとしての心得で、自分から壁に寄っていきましょう、こういう時は。はい、恥ずかしい。キャー、きます。はい、ありがとう、チロルちゃん、かわいかった。また来てね。え、行く。はい、ということでチェキが完成しました。この1枚目、後ろからハグ、こんな感じです。良いチェキだね。めっちゃいい。これスマホケースの後ろとかに入れて持ち歩くと、もういつでも幸せな気持ちになれるので、チェキをスマホケースの後ろに入れてみてください。おお壁ドン。顔、壁ドンするときにこう私の顔が映ってるんですよ。見てください、ほら、いらないの私の顔は。わかります？撮られるスタッフの皆様、できるだけこのアイドル側から撮るということで、この壁ドンは良くないのでちょっと失敗例。そう、失敗例。いい壁ドンをちょっと教えてあげますから。ちょっと難しい。ちょっと待ってください、今画角調整してるんで目つぶってできるだけ斜めから撮ります。いきます。もえもえキュン。ちょっとまだですけど、じゃあ見てください。見て、チロルさんの顔がもう映ってんの、ちゃんと。で、自分の顔が隠れてるから自分の顔が大して漏れてなくても気にならないっていう、もう一石二鳥の感じで、こう壁ドンの時のポイントはこれです。ぜひ皆さん参考にしてくださいイエーイ、イエーイ。
い、ということで、チェキのポーズを紹介していったんですけれども、今まで説明してきたのはツーショットなんですけれども、グループショットみたいなのがあるんですね。その時にはだいたい、じゃあアットセブンティーンだからアッセブポーズでって言ったら1と7前前キュンで撮ればバッチリのグループショットが撮ることができます。あとメイドさんポーズとかよくやりますね。これも結構よくチェキネタとかで使われるポーズなので、うん、ぜひぜひ皆さんやってみてください。はい、ということで本日の動画も見ていただきありがとうございました。ありがとうございます。またのご帰宅お待ちしております。以上、私たちアットセブンティーンでした。バイバーイ。はい、チロルです。参考になりましたか？よかった。なんか私の現場はお絵描きとかがないので、チェキ何にしようって悩むんですけど、もうほんとアットホームカフェはお絵描きがあるので、お絵描きがあって最終的に完成するみたいなチェキを撮るのが本当にいいと思います。参考になった方はチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。バイバーイ。